さあいよいよトップ3の発表です。第3位はラ・ファタリテ聖戦士。私はもう迷わない。伝説の戦士の名にかけて私が全てを救ってみせる。私をバラバラにする気か。やめろ。そして第2位の発表です。千秋楽のアンコール曲にも使われました。第2位はこの曲、ラムーン。
やってきました。お気に入りミュージカルソングトップ1の発表です。5年前はオープニングでも使われていました。ジャカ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 ジャ